今日は出かけます。家族で会食します。冷蔵庫の扉、見慣れた風景の中に貼られた一枚のメモが、私の心に冷たい風を吹き込みます。そこには、息子夫婦と孫たちの名前だけが並び、私の居場所はどこにも記されていません。お母さん、見ました。今夜は私たちだけで出かけますから。夢のマリさんが、鏡の前でイヤリングを揺らしながら、ことも投げに告げてくるのです。母さん、冷蔵庫に残っているもので適当に済ませておいてよ。息子まで、私の顔も水に靴を履きながら、無造作な言葉を投げ捨てていきます。これで3回連続。まるで私がこの家の壁が未か何かであるかのような、あまりに自然で、あまりに無機質な排除。かつて息子を育てるために必死に働いたあの日々や、この家を建てる際に差し出した多額の援助さえ、時の彼方に消し去られたように感じてしまいます。彼らが華やかに着飾って玄関を出ていく音を、私はただ静かなりビングで受け止めでしかありません。カチリ、トカゲの閉まる乾いた音が、私と彼らの絆が断ち切られた合図のように、虚しく響き渡るのです。暗い部屋で一人、光を失ったキッチンに立ち尽くすと、胸の奥から熱い塊がせり上がってくるのがわかります。それは怒りというよりも、深い、定年に近いものだったのかもしれません。暗いリビングで一人、冷え切った残り物を眺めていると、これまでの歩みが走馬灯のように浮かんできます。夫を亡くしたあの日、健太郎から一緒に暮らそうと言われた時は、暗闇に光が差したように感じたものです。私はこの家を建てる際、亡き夫と貯めた大切な老後資金から500万円を頭金として差し出しました。さらに、健太郎が独立したいと言い出した際も、応援した一心で300万円もの大金を工面したのです。同居が始まってからも、マリさんの浪費で膨らんだリボ払いの返済を、私の年金から密かに肩代わりしてきました。お母さんがいてくれて本当に助かります。当初、マリさんが浮かべていたあの柔らかな微笑みは、今では見る影もありません。いつしか私は、家事全般を無償で引き受ける便利な存在、あるいは都合の良い財布のように扱われていきました。朝5時から夜遅くまで、家族のためにと尽くしてきた時間は、彼らにとって当然の権利へと変わったのでしょう。見返りを求めていたわけではありませんが、せめて温かな言葉の一つでもあれば、救われたのかもしれません。これほどまでに尽くした結果が、会食からの露骨な排除という形となって、今、私の目の前に突きつけられています。献身という名の我慢を重ねてきた私の心は、もう限界を超えて、静かにひび割れていく音が聞こえるようです。この家には、私の居場所だけでなく、人間としての尊厳さえも残されていないことに、ようやく気づかされました。排除の動きは、日を追うごとに露骨で、必要なものへと姿を変えていきました。最初は、洗濯物が私の一枚だけ残されていたり、食器洗いの洗剤が私の分だけ切らされていたりといった、些細な違和感に過ぎなかったのです。しかし、マリさんの態度は次第に攻撃性を帯び、私の人格そのものを否定するような言葉が日常にあふれ出しました。お母さん、最近物忘れが激しいんじゃないですか。もしかして認知症の始まりかしら。私が片付けたはずの調理器具をわざと隠し、困惑する私を冷笑しながら、彼女はそんな残酷な言葉を平然と投げつけるのです。息子はといえば、夢の顔色を伺うばかりで、私を守るどころか一緒になってため息をつく始末でした。母さん、マリが言う通りだよ。時代遅れの家事のやり方を押し付けられても困るんだ。これからは自分ができることだけやって余計な口出しはしないでくれ。私が良かれと思って手入れしていた庭の花々を断りもなくすべて抜き去り、殺風景な人工芝に変えられた時の衝撃は今も胸に深く刻まれています。手入れが面倒なだけですから。お母さんの趣味に付き合う余裕なんて今の私たちにはないんです。
マリさんのその一言で、私のささやかな楽しみさえも奪われてしまいました。さらに、近所の友人たちと楽しみにしていたお茶会の帰り際、玄関で待ち構えていたマリさんに信じられない言葉を浴びせられたのです。近所で私たちの悪口を言いふらしているんでしょう。恥ずかしいから、もう外へ出ないでください。家の中に閉じ込め、私の存在を消し去ろうとする彼女の目は、もはや家族に対するものではありませんでした。かつて私の膝で笑っていた健太郎も、今では私の姿を見るなりじゃまたなと小さくつぶやき、避けるように自分の部屋へ戻っていきます。ある日の夕食時、私は勇気を出して、これまでの不当な扱いについて話し合おうと試みました。健太郎、少し話を聞いてちょうだい。私、このままではこの家で息もできないわ。しかし、帰ってきたのは、テーブルを叩く激しい音と怒号でした。いい加減にしてくれよ。金も出さない。役にも立たない老人が、いつまで被害者面してるんだ。健太郎の口から飛び出した老人という言葉、そして金も出さないという嘘に、私の心は凍りつきました。住宅ローンの繰り上げ返済のために、私がどれほどの貯金を差し出してきたか、彼はすべて忘れてしまったのでしょうか。マリさんが贅沢品を買い漁る裏で、私が食費を切り詰め、自分の指摘さえ慎重せずに工面してきた努力は、彼らにとって無価値だったのです。居候の分際で、偉そうに意見なんてしないでください。お母さんがいるだけで、この家の運気が下がる気がするわ。マリさんは鼻で笑いながら、私のお茶碗にだけ、ほんの少しの冷めたご飯をよそいました。それはまるで、飼い犬に餌を与えるかのような、屈辱的な光景でした。私は震える手でお箸を握りしめ、ただ下を向いて耐えるしかありません。お母さん、認知症が進む前に、施設でも探した方がいいんじゃないですか。その方が、みんなが幸せになれると思いません。家族の団らんの場で、当然のように切り出された施設という言葉に、私の耳はキーンとなり、周囲の音が遠のいていくのを感じました。私が築き上げたこの家で、私が愛して育てた息子から、文字通りお荷物として放り出されようとしている。その残酷な現実に、私の方を熱い涙が伝っていきました。彼らにとって、私はもう一人の人間ではなく、古びて使い道のなくなった壊れた家具と同じ存在になってしまったのでしょう。かつての温かな日々は幻だったのかと、暗いキッチンで一人、冷え切った緑茶を飲み干した時のあの苦い味を、私は生涯忘れることはないと思います。理不尽な悪意が家中の空気を汚し、私の心は少しずつ、しかし確実に、漆黒の怒りと悲しみに染まっていきました。それでもなお、私はいつか分かってくれるという淡い期待を捨てきれずにいたのです。しかし、その甘い期待さえも粉々に打ち砕かれる、決定的な裏切りがすぐ目の前まで迫っていることを、その時の私はまだ知る由もありませんでした。冷たい壁に囲まれた、息が詰まるようなこの場所で、私は自分の存在意義を必死に探しては失う、終わりのない暗闇の中をうろつい続けていたのです。季節外れの冷たい雨が降り続く午後のことでした。私は、マリさんが外出している隙に、今の片隅に置かれた古びた棚の整理をしていました。そこには、亡き夫との大切な思い出や、家族の歩みが詰まった書類が保管されていたからです。ふと、棚の奥に見慣れない鮮やかなピンク色のファイルが差し込まれているのが目に留まりました。何気なく手に取った瞬間、私の指先は凍りついたように動かなくなりました。それは、マリさんが実家の母親とやり取りしていた、信じられない計画書の数々だったのです。同居解消後の実母呼び寄せ計画と題されたそのメモには、驚くべき内容が綴られていました。今月中に義母を離れの物置、あるいは安価な施設へ追い出す。空いた部屋を私の母の趣味の部屋にする。さらに、そこには私の想像を絶する、健太郎とのやりとりの記録も挟まっていたのです。
母さんはもう限界だよな。住宅ローンの繰り上げ返済も終わったし、もう持ち済みだ。その一文を見た瞬間、目の前が真っ暗になり、心臓の鼓動が耳元で激しくなり響きました。健太郎、あなたがそんなことを言っていたなんて。私がどれほどの思いで、自分の老後を削ってまで、あなたのマイホーム試験を助けてきたと思っているの。震える手でページをめくると、そこにはさらに残酷な事実が記されていました。マリさんの母親が、私の持っているわずかな資産や、この家自体の名義について詳しく調べていた形跡があったのです。この家はもともとお母さんの名義だけど、認知症の診断さえ出れば、健太郎さんの名義に変更できるはずよ。そんな恐ろしい相談が、マリさんとその母親の間で、まるでお天気の世間話のように交わされていました。私の存在は、彼らにとって愛すべき肉親ではなく、奪い尽くすべき資源に過ぎなかったのでしょうか。あまりの衝撃に、私はその場にへたり込んでしまい、しばらくの間、呼吸をすることさえ忘れていました。その時です。玄関の鍵が開く音がして、マリさんが帰宅してきたのです。慌ててファイルを隠そうとしましたが、動揺した私の手から、書類がバラバラと床に散らばってしまいました。あら、お母さん。勝手に人のものを見ないでくださいって、何度も言いましたよね。背後から聞こえてきたマリさんの声は、驚くほど冷静で、そして蛇のように冷たいものでした。私は震える声で、必死に彼女に問いかけました。マリさん、これ、どういうことなの？私を施設に追い出して、あなたのお母様を呼ぶつもりなの？マリさんはゆっくりと私に近づくと、床に散らばった書類をヒールの先で踏みつけました。その通りですよ。いつまでもしがみつかれても困るんです。健太郎さんも賛成しています。その時、タイミングを合わせたかのように健太郎も帰宅し、騒ぎを聞きつけて今に入ってきました。健太郎、あなたも知っていたの？私を物置に追いやるなんて、本気なの？私がすがるような思いで息子の瞳を覗き込むと、彼は鬱陶しそうに顔を背けました。母さん、いつまでも昔の恩を売るのをやめてくれよ。時代は変わったんだ。恩を売る。私はただ、家族として支え合いたいと思って。家族。マリのお母さんは、これからの僕たちの生活を華やかにしてくれる人だ。母さんみたいに古臭い価値観を押し付けない。健太郎の口から出たその言葉は、私のこれまでの人生すべてを無意味なものに変えてしまいました。母さんはもう、この家の外の人なんだよ。内側の人間だけで決めさせてもらうよ。外の人。その残酷な響きが、私の胸を深くえぐり取りました。私がかつて命がけで産み育てた息子は、もうどこにもいない。目の前にいるのは、私の献身を餌にして声太り、満腹になった途端に親を捨てようとする怪物でした。さあ、お母さん。わかったら早く自分の部屋に戻ってください。あなたの顔を見ていると、夕食がまずくなるわ。マリさんは勝ち怒ったような笑みを浮かべ、私を家畜でも追うかのように手で払いのけました。私は散らばった書類の中から、亡き夫との写真が挟まった一枚だけを拾い上げ、立ち上がりました。足元がふらつき、視界が涙で歪んでいましたが、不思議と頭の奥は氷のように冷えていくのがわかりました。そう、私は外の人なのね。よくわかりました。私が絞り出すような声でそう告げると、健太郎たちはやっと諦めたかと鼻を鳴らしました。しかし、彼らは大きな間違いを犯していたのです。私が彼らのために差し出してきた愛と財産という盾がなくなれば、彼らがどうなるか。これまで私が陰でどれほどの支えとなって、この家を維持してきたか。それを思い知らせてあげるまで、私は絶対に折れてはいけないと、心の奥底で炎が灯りました。怒りと悲しみの頂点に達したその瞬間、私の中の母親という役割は、
音を立てて崩れ落ちました。代わりに現れたのは、奪われたものを取り戻し、自分自身を守り抜くという、一人の人間の強い意志です。覚悟してくださいね、健太郎、マリさん。あなたたちが望んだ通り、私はこの家からいなくなります。私は心の中で静かに、しかし鮮明に、彼らへの絶縁を誓いました。外の雨は一段と激しさを増していましたが、私の決意は、もう二度と揺らぐことはなかったのです。一晩中なり響くことになるあの電話の音を、今の彼らはまだ想像すらできていないのでしょう。さあ、反撃の時は、もうすぐそこまで来ています。あの日、冷たい雨の中で決意を固めた私は、翌朝から驚くほど冷静に、そして迅速に行動を開始しました。これまでの私は、家族の輪を乱したくない一心で、自分が持っているカードを一枚も使わずに耐え忍んできました。しかし、彼らが私を外の人と呼び、存在そのものを消し去ろうとするのなら、私もまた彼らを守るべき対象から外すまでです。私はまず、長年お世話になっている弁護士の友人のもとを訪ね、自宅の登記簿とすべての契約書類を確認しました。照子さん、驚きました。この家、土地も建物もまだ 100% あなたの名義のままですよ。友人の言葉に、私は静かにうなずきました。健太郎は、住宅ローンの返済を自分が言っているから自分の家だと思い込んでいたようですが、実際は私の差し出した頭金と、毎月の私の口座からの補填があって初めて成立していたものです。さらに、私は家中の公共料金やクレジットカード、インターネットの契約状況をすべて洗い出しました。驚くべきことに、水道光熱費から健太郎の携帯料金、マリさんのエステ代が引き落とされるカードまで、そのほとんどが私の名義、あるいは私の口座と紐ついていたのです。今まで、私はどれほど彼らの生活をインフラとして支えてきたのかしら。自分でも呆れるほどの献身ぶりに、思わず乾いた笑いがこぼれました。私は友人の助言を得ながら、まずはすべての公共料金の解約手続きと、家族カードの利用停止準備を進めました。同時に、健太郎に貸し付けていた独立資金取り度払い返済分の合計800万円について、正式な返済催告書を作成したのです。これは感情的な喧嘩ではなく、一人の個人と個人の間の法的な手続き、母さんとしてではなく、川村照子という一人の権利者として、彼らと対峙する準備を整えていきました。次に私が言ったのは、自分自身の新しい居場所の確保です。幸いなことに、亡き夫が私のために残してくれた別の個人年金と手つかずの貯蓄がまだ十分にありました。私は以前から気になっていたセキュリティの万全な高級シニア向けマンションを訪れ、その日のうちに契約を済ませました。そこは誰にも邪魔されず、温かな食事と清潔な部屋が約束された本当の自由がある場所でした。荷物をまとめる際も、私は彼らに気づかれないよう、少しずつ大切にしていたものだけを新しい住まいへと運び出しました。マリさんがゴミと呼んだ夫との思い出の品々や、私の愛用していた食器。それらが一つ、また一つと家から消えていくたびに、私の心は不思議と軽やかになっていくのを感じました。彼らは、私が毎日台所に立ち、家中を掃除し、彼らの汚した衣類を洗うことが当たり前すぎて、私の不在が何を意味するのかを想像すらしていません。マリさんは相変わらず、自分の母親を呼ぶためのリフォーム計画に夢中で、私の部屋の寸法を測りながらここにはどんな家具を置こうかしらとはしゃいでいました。私はその姿を、まるで遠い国の出来事を見つめるような、冷めた目で見つめていました。そんなに楽しみなら、存分に楽しんでくださいね。その部屋が、もうすぐあなたたちの手の届かない場所になるのですから。私は心の中でそうつぶやき、最後の手続きとして、家の売却に関する媒介契約にも署名をしました。
土地の価格が高騰している今、この家を売れば、私の老後はさらに豊かなものになるでしょう。健太郎たちが自分たちの城だと信じて疑わないこの場所は、明日には他人の手に渡る準備が完了するのです。彼らが私に浴びせた用済みという言葉を、私はそのまま、この家という形にして彼らに返すことに決めました。私はもう、彼らのわがままを許す優しい母ではありません。自分の人生を自分の手に取り戻す、一人の強い女性として、静かに、しかし確実に牙を剥く準備を終えたのです。明日の朝、彼らが目を覚ましたとき、世界が一変していることに気づくでしょう。一晩中鳴り響くことになる電話の音を想像しながら、私は新しいマンションの鍵を握りしめ、静かに、そして深く微笑みました。反撃のチェス盤の上で、チェックメイトを告げる準備は、すべて整ったのです。決行の朝、私は静寂の中で目を覚ましました。まだ街が眠りの中に沈んでいる午前4時、手配していた引っ越し業者のトラックが、家の前に滑り込んできます。私は、昨日までにまとめ上げた最小限の荷物、夫の家や思い出の詰まった万年筆、そしてこれからの人生に必要な書類だけを積み込ませました。最後に一度だけ、自分が人生の半分以上を捧げて守り抜いてきたこの家を振り返ります。かつては笑い声が絶えなかったはずの廊下も、今では冷たい空気だけが漂う空洞のように感じられました。私は、リビングのテーブルの真ん中に、一通の重みのある封筒を置きました。そこには、公共料金の解約通知、家族カードの利用停止証明、そして弁護士を通じて作成された建物明け渡し予告通知書と貸付金返済催告書が整然と並べられています。私が新しいマンションの静かなダイニングで、プロのシェフが用意してくれた温かなお粥を一口運んだ頃、あちらの地獄は音を立てて幕を開けました。午前8時。スマートフォンの画面が、健太郎からの着信で激しく震え始めました。私は、窓の外に広がる美しい朝の街並みを眺めながら、一口紅茶を楽しみ、3度目のコールでゆっくりと受話器を取りました。母さん、どういうことだよ。水が出ないし電気もつかない。マリがパニックになってるんだぞ。受話器越しに聞こえる息子の声は、かつての傲慢な面影もなく、ただ狼狽しきった情けないものでした。私は、あえて穏やかな口調で答えました。あら、おはようございます。水道も電気も、私名義の契約ですから解約させていただきました。外の人である私が、内側の方々の光熱費を払い続けるのは、法的な観点からも不自然でしょう。何を言ってるんだ。すぐに元に戻せよ。シャワーも浴びられないし、今日はマリのお母さんが来る予定なんだぞ。それはお困りですね。でも、その家はもう不動産業者を通じて売却の手続きに入りました。テーブルに置いた契約解除通知書をよく読んでください。1ヶ月以内に退去されない場合は、不法占拠としてしかるべき措置を取らせていただきます。売却。勝手なことをするな。ここは僕たちの城だぞ。いいえ、健太郎。登記簿をもう一度確認なさい。そこは 100% 私の持ち家です。あなたが自分のものだと思い込んでいたのは、私の慈悲の上に小座を書いていただけの話。これからは、あなたたちの力だけで、一から生活を築いてみてください。電話の向こうで、今度はマリさんの金切り声が、割れたグラスのように響き渡りました。お母さん、冗談じゃないわ。私のカードが使えないせいで、エステのキャンセル料まで発生したのよ。どうしてくれるの？マリさん、そのカードは私の口座から引き落とされる家族カードです。用済みの私に、まだ贅沢をさせてもらうつもりだったのですか？あなたの実家のお母様も、年金が豊富でいらっしゃるのでしょう。ぜひ、そちらに頼ってみてくださいな。私のようなお荷物の助けなど、あなたたちには不要なはずですから。私はそう言い残し、
一度電話を切りました。彼らが暗闇の中で、どれほど醜く責任をなすりつけ合っているかを想像すると、胸の奥から静かな満足感が広がっていくのを感じます。しかし、彼らの困難はこれだけでは終わりません。昼過ぎ、再びかかってきた電話では、健太郎の声は完全に折れ、おえつまじりの泣き声に変わっていました。母さん。頼むよ、返済催告書って何なんだよ。800万円なんて、今すぐ払えるわけないだろう。利息まで計算されているじゃないか。あら、独立資金取り度払いの肩代わり。あれはプレゼントではなく、あくまで貸付です。証拠の振込履歴と、あなたが以前必ず返すと書いたメールもすべて保存してあります。返せないのなら、給与の差し押さえを検討する要弁護士さんに伝えてありますよ。親子の情を捨てて外の人扱いしたのは、あなたたちの方だということを忘れないで。そんな、会社に知られたら、俺の立場が、殺す気かよ。殺す。まさか。私はただ、あなたたちが私に強いた存在の否定を、現実の数字として返しているだけです。私がいなくても幸せになれるのでしょう。なら、私の助けがなくても生きていけるはずです。それが、あなたたちの言う自由というものではないかしら。その日の夕方、マリさんの母親から戻り込みの電話がありましたが、私は一切ひるむことなく対処しました。娘の生活を壊すなんてひどい。今すぐ家に戻ってきなさい。お言葉ですが、そこは私の家です。娘さんに施設へ追い出されそうになった私の正当な防衛ですよ。不服があるなら、裁判所でお話ししましょうか。あなたの娘さんが書いた追放計画書、証拠として提出いたしますけれど。そう告げると、相手は絶句して電話を切りました。結局、味方だと思っていた実母からも、金銭トラブルを恐れて距離を置かれたようです。一晩中、健太郎とマリさんからは、謝罪と泣きつき、そして尻滅裂な逆ギレのメッセージが交互に届き続けました。母さん、ごめん。僕が悪かった。戻ってきてくれ。マリも泣いて謝ってるんだ。舵を代わってくれなんて二度と言わないから。今さら、どの口がそれを言うのかしら。私を備品と呼び、思い出をゴミとして捨てたあなたたちの言葉を、私は一文字も忘れてはいませんよ。私は、彼らのメッセージを一つずつ丁寧に読み、そして一瞬の迷いもなく削除していきました。かつてなら、息子の泣き声を聞けば、胸が締め付けられるような思いをしたかもしれません。けれど、あのピンク色のファイルに記された、私を物置へ追いやる冷酷な計画数を思い出すたび、私の心は鋼のように固く冷えていきました。彼らが求めているのは私という人間ではなく、私のもたらす利便性と資産でしかない。その真実を、私はもう二度と見失うことはありません。翌日、彼らは暗闇と断水の中で、ボロボロになりながら、格安の賃貸アパートへ逃げ込むように引っ越しの準備を始めたそうです。高級エステやブランド品に囲まれていたマリさんの手は、慣れない荷造りで傷だらけになり、健太郎は鳴りやまない借金の催促に怯える日々を送り始めました。自業自得という言葉がこれほどまでに似合う光景があるでしょうか。彼らは今、自分たちがどれほど厚遇されていたか、そしてどれほど残酷なことを私にしていたかを、身をもって知ることになったのです。私は新しいマンションのバルコニーから、沈みゆく美しい夕日を眺めていました。遠くに見えるかつての家は、もう私の心を乱す場所ではありません。静寂の中で味わう温かいコンソメスープは、これまでのどの食事よりも深く、豊かな味がしました。私を透明人間扱いし、尊厳を踏みにじった報いは、まだ始まったばかり。これから彼らがたどる没落の道は、私がこれまで一人で耐えてきた孤独よりも、ずっと険しく、救いのないものになる日大ありません。私はただ、自分の人生を自分の手に取り戻した喜びをかみしめ、
二度と彼らのために涙を流さないことを、亡き夫の家に向かって誓いました。本当の完全勝利とは、相手を完膚なきまでに打ち負かすことではなく、相手がいなくても、自分がこれほどまでに最高に幸せになれるのだと、世界に対して証明することなのです。夜の静寂が私を優しく包み込み、一晩中鳴り続けたスマートフォンの電源を、私は最後、静かに、そして晴れやかな気持ちで落としたのでした。新しいマンションでの生活が始まってから、3ヶ月の月日が流れました。バルコニーからは澄み渡った冬の空が見渡せ、頬を撫でる風はどこまでも心地よく感じられます。朝、誰にせかされることもなく目を覚まし、お気に入りの南部鉄器で丁寧にお湯を沸かす。この何気ない日常の断片こそが、私が長い間、家族という名の迷宮の中で失いかけていた自分自身だったのだと、改めて実感しています。健太郎たちが今、どのような暮らしをしているのか、私の耳にも断片的に漏れ聞こえてきます。名義が私であったあの家は、予定通り地元の資産家に売却され、すでに取り壊しが始まりました。彼らは慌てて安アパートへ引っ越したようですが、マリさんの母親からも、金銭トラブルのある家には関わりたくないと突き放されたそうです。800万円という返済義務を背負い、慣れない節約生活に追われる中で、夫婦仲はすでに修復不可能なほど冷え切っていると聞きました。かつて私にお荷物と言い放った彼らが、今ではお互いをお荷物として罵り合っている。それはあまりに皮肉で、そしてあまりに完璧な因果応報の結果と言えるのかもしれません。先日、弁護士さんを通じて、健太郎から一通の手紙が届きました。そこには、これまで私から絞り取ってきた金銭への後悔ではなく、ただ生活が苦しいから許してほしいという、身勝手な懇願だけが綴られていました。私はその手紙を最後まで読むことなく、静かにシュレッダーへと通しました。親子という血のつながりは、決して何でも許される魔法の免罪符ではないのです。むしろ、血がつながっているからこそ、相手の尊厳を泥靴で踏みにじるような行為は、決して許されてはならない。私は彼らに仕返しをしたのではありません。ただ、奪われ続けていた私の人生の主導権を、正しい持ち主の手に戻しただけなのです。理不尽な扱いに耐えることが美徳だと信じ、自分を押し殺してきた日々もありました。けれど、勇気を出して一歩を踏み出した今、私はかつてないほどの充足感に包まれています。お母さん、今日も良いお天気ですね。マンションのコンシェルジュの方が、穏やかな笑顔で声をかけてくださいます。ここでは私は透明人間でも備品でもなく、一人の尊重されるべき住人として存在しています。夕暮れ時、街にと森が灯り始めるのを眺めながら、私は温かなお茶を一口含みます。この一杯のお茶がこれほどまでに甘美なのは、私が自分の力で、この平和を勝ち取ったからにたなりません。人生の後半戦は、誰かのためではなく、自分を愛するためにある。かつて私と同じように、家族の中での居場所に悩み、孤独を抱えている方がもしいるのなら、これだけは伝えたいのです。あなたの価値を決めるのは、年金の額でも、家族からの評価でもありません。理不尽に屈せず、自分の尊厳を守り抜こうとするその意志こそが、あなたを最も輝かせるのです。私が取り戻したこの自由は、決して特別なものではなく、誰もが手にする権利があるものです。健太郎たちが失ったのは、ただの家や金ではなく、私という人間の信頼だった。その喪失の重さを、彼らはこれから何十年もかけて、空っぽの食卓を囲みながら思い知ることになるでしょう。私はもう、彼らの影に怯えることも、理不尽なメモに心を痛めることもありません。これから訪れる春には、夫が大好きだった桜の並木道を、ゆっくりと時間をかけて歩こうと思います。自分を大切に慈しみ、一歩ずつ自分の足で歩んでいく。そんな当たり前で、かけがえのない幸福を、私は今、
内心で噛み締めています。強く生きることに遠慮はいりません。あなたの人生は他の誰のものでもなく、あなた自身のものなのですから。今、私は心の底からこう言えます。私は本当に幸せですと。この物語が少しでも心に響いたなら、チャンネル登録高評価で応援いただけると嬉しいです。そして、あなたやご家族の未来への思いも、ぜひコメント欄では勝ち合ってくださいね。